空を飛ぶドローンが未来の物流を大きく変えるかもしれません。東京都ではドローン物流サービスの社会実装を目指す民間企業の複数の取り組みを支援する事業を行っています。今日は僕が事業について紹介するよ。実際に物を運ぶドローンはこんなに大きいんだ。ドローンを使ってどんな実験を行っているのかな。これまで複数の事業者とドローンを使ったフードデリバリーやコンビニ商品配送、医療検体、医薬品の配送の実証実験を行ってきたんだ。ドローンはドライバーの人手不足を解決する手段としても期待されているんだ。去年の12月には航空法が改正されて、ドローンの活用に向け大きく一歩前進したんだよ。どういうふうに前進したの？これまではドローンの飛行経路下に人が入らないよう要所要所に人を配置しなければならなかったんだけれど、これからは許可を得ればその必要がなくなるんだ。レベル4飛行と呼ばれているよ。レベル4飛行には安全性の高い機体やドローンパイロットの国家資格取得など高い基準が設けられているんだ。都では今年度と来年度の2年間でレベル4飛行の実験を実施して、再来年度のドローン物流サービスの実装を目指しているよ。ドローンが荷物を届けてくれる世界がもうそこまで来ているのかもしれませんね。楽しみにしててね。